今回私が目指す先は佐渡島です。佐渡島は新潟から西に向かって沖合 45km ほど行ったところにあります。島とはいえ結構大きくて、面積でいうと東京都23区の約 1.5 倍の面積にあたるそうです。また暖流と寒流の接点にあたるので、植物の多様性も豊富で、島の中で北海道と沖縄両方の、地方に特有の植物がこの一つの島の中に同居しているっていう、すごく珍しい植物生態を持つ島だし、またその暖流に乗って現れるカツオとか、寒流に乗って、現れるブリも取れるということで、非常にこう多様な水産物にも恵まれた島だということです。さて、そんな佐渡島へはフェリーで行きます。今回私は車を一緒に連れて行ったので、カーフェリーで行きたいと思います。車を乗せる場合は乗船の1時間前に来てくださいというふうにホームページに書いてありました。で、事前に指示された場所に車を止めて、でまだ1時間、乗船まで時間があるので、こちらの待合室の方で時間を潰したいと思います。乗船時間の30分ぐらい前になったら、外に止めた車の場所に戻ってきます。で、この後時間が来たら指示されたタイミングで車を動かして、カーフェリーの中に車を、積み込むという作業が入ります。こうして無事に車を積み込んだ後は、出港時間を船の中で待ちます。すごいなんかね、豪華客船みたいな感じで、とっても広かったですね。で、売店もあって、ここで、ちょっとしたお菓子とか買うことができます。眺めのいいテーブル席もあったので、ここで作業をしながら船の旅を楽しみたいと思います。なぜドラム音なのかよくわからないんですけど、とにかく出発です。カーフェリーの所要時間は2時間半。昼過ぎに出て、もう佐渡に着く頃には夕方になっていました。
海を越えた先にまた向こうに広がる山々、なんというかこう夕日の時間と相まってすごく神秘的な感じがしました。そして佐渡といえば海、見てください、この美しい海。泊まっていたところから歩いて1分ぐらいの海辺のなんですけど、この目の前がこんな感じでしたね。めちゃくちゃ綺麗でした。これから楽しいことがたくさんありそうでワクワクしてます。これから佐渡編がしばらく続きそうです。どうぞ、とご期待ください。